編集をクリックします。文字入れを選択します。文字を入力し、枠染色をクリックします。色を選択し、OK をクリックします。枠の太さはこちらで変更します。お好みの位置に作成した文字を移動し、OK をクリックします。これで枠付きの文字の完成です。